週間に1回しか来れないとかお店もたくさんあるんですけど、それでも毎日来れるようにしてます。クロワッサンだいたい1日4キロか3キロとかそのぐらいですね。さんの残った切れ端の生地ですね。で、うちこの色付き使ってるので、どうしてもこの色付きの生地ってなんかクロッカンとかそういう商品に回せなくて、クイニアマンとかなので、こういうのを混ぜてしまうと早いうちに混ぜれば色もうまく混ざってそんな気にならなくなるので、ここでもうすでに20% ぐらい混ぜちゃってます。限度にして。そうですね、やっぱ生地の少しグルテンもよく出てボリューム出やすくなります。伸ばした時の伸展性も出やすくて折り込みしやすくなりますね。でどうしてもこの余りがたくさん出る日と出ない日がばらつくので、その時はこの入れる量が 10% になったりとかするんですけど、そうした場合やっぱ顕著にちょっとボリュームが少なかったりとかするので、やっぱりそういう面ではそういう効果があるんだなっていうのは感じてます。で混ぜます。これは何？これ赤色のバイカラークロワッサンって色粉をですね、これだと赤色が綺麗に残ってくれるんですよね。でこれ素手でやってしまうともう手が1週間ぐらいずっと真っ赤なままなんですよね。他の生地にも移ったりとかしないように、このぐらいですね。30分ぐらいベンチと言います。パンは面白いですね。言ってしまえばこだわらないポイントが多分ないぐらいだと思うんですよね。それこそ今これベンチタイム取ってますけど、これもう10分早めたらまた違いますし、30分遅めたらまた全然違いますし、パン教室で教えてた時に痛感したことなんですけど、本当にこの5分10分の差だったりとか気温の差だったりとかで食感とか内装が全く違ってくるんですよね。で折り込む時のその温度の違いとか、ヒーター通す時の回数だったりとかでこんなに変わってくるんだなっていうところで、一番今自分が、やっていくうちにこれがいいなっていうのが今これっていう感じですかね。
これ湯種ですね。これも手というよりかもミキサーで混ぜる方が多いんですけど、ミキサーに混ぜるとミキサーに熱を取られてしまうので、あんまりアルファ化が進まなくて、僕は手でやってしまってます。きっちりしてる。そうなんですよ。僕多分映画だからですね。でもこれでもし味が変わるんだったらこんないいことないなとは思うんですよね。こんな簡単でこんなお金もかからないことで味が変わるのであればやらない手はないなっていう。中華洋食やっていて、そこのシェフの人がチーズの盛り合わせにパンを自分で焼かれてたんですよ。今までやってた料理とは全く別物だなって感じて、すごい面白い料理がこの世界にあるんだなって思って、それがきっかけですね。これは横浜の大きいお店で、僕の時代だとすごいよく怒られて殴られて、もう見返してやりたいなっていう気持ちが強くて、それでフランスで修行したら何か変わるかなと思って、で30の手前でワーキングホリデーを使ってフランスに行って修行をした感じですね。向こう行けば何とでもなりましたね。こっちでやってることは通用すると言いますか、ただ日本にはない技術もたくさんあったので、そこにはついていけなかったですね。なんでこんなことするんだろうってことの連続で、でもそれがやっぱり美味しさにつながったんだなっていうのは衝撃的でしたね。向こうに行って例えばこの後出版こねるんですけど、その時に生地取り出す時に日本だったら多分粉を振ってミキサーにこう剥がれやすくして取ると思うんですけど、フランスは手に水をつけてなるべく粉を使わずにこう生地を取り出すんですよね。それが新鮮でしたね。粉が入らないので変な生の粉も入んないですし、粉使ってない分お金もかかってないですし、手も汚れないですし、ミキサーも汚れないですし、もういいことずくめだったので。パンって間口がすごい広いものだと思うんです、料理の中でも。でも突き詰めればいろんな有名な方がどんどん出てきて、で追いつけるとは思わないですけど、少しずつ行けばこうちょっとずつ近づいていけてるなっていう実感もありますし、そこら辺は面白いですね。今までこんなに夢中になれることは僕はなかったので。
湯種が入ってる生地なので、結構なんていうか優しく丸めないとダメな生地で、あまり膨らまなくなってしまうんですよね。開けたままに閉めてしまうと、この今の常温27度ぐらいなんですけど、このぐらいの温度がいいんですけど、閉めちゃうとちょっと寒いんですよね。少し寒くて、でちょうど今のこの湿度ぐらいがちょうどいいので、なので今は開けてます。で、逆に冬は常温がちょっとこの部屋だと19度ぐらいになっちゃうので、寒すぎるので、冬、そうですね、11月になったらこれ閉めるようにはしてるんですけど、その季節ごとにちょっとずつ変えてます。パルメザンチーズとマヨネーズを混ぜただけのものでそれ塗ってるんですけど、これがなかなかうまいんですよね。クロワッサンを成形して冷凍していくタイプなんで、焼き上げたい時間に合わせてこうやって冷凍庫から冷凍することにやっぱ意味あるんですか？これはもう僕たちのあれですね、やりやすさだけですね。冷凍庫に入れるための耐性をつける添加物とかは何も入れないようにしてます。なるべくそういうのは使いたいなっていうのがあるので、入れずにその冷凍庫に入れても変な風にならない、ちゃんとお客さんに出せるレベルを保てる最低限の日数、自分の中でなんですけどあるので、それは必ず守るようにしてますね。でこれはフランスで食べたことのある味なんですよね。フランス人結構ツナを食べる習慣があるので、これをよく僕も向こうで食べたりまかないで作ったような記憶がありますね。
多分みんなが例えば惣菜パン、菓子パンが美味しいって言ってるのって多分パンじゃないと思うんです。例えば中の具が美味しいとか極論言ってしまうと気がして、そうじゃない、うちらってパン屋なんよなって思うんですよね。パン屋なんだからパンが美味しくなきゃまずはダメなんだって思っていて、だったらそれをまず目指すべきだと思うんですよね。でそれがあった上でのなんか美味しいパンの上に乗せて何か惣菜っぽいパンを作るとかだったらいいんですけど、最終的に僕は硬いパン1本だけでやっていきたいなっていうふうに思っているので、ハーブでクロワッサンぐらいでいいのかなって。でお店の名前がパリカナっていうんですけど、パリにいるのかなっていうことでこのパリカナっていうお店の名前をつけて、それもあってもっとこうフランスのお店のような形に最終的にはしたいと思ってるんですね。そうと一緒なんですけど、なんか僕は子供がちっちゃいのでお金も必要ですし、で売れ残ってたらパンが残ってそれを捨てることもあるので、それもすごく嫌ですし、だとしたらやっぱりお客さんがたくさん来て売れる店にしなきゃいけないなっていう結論で今この状態でやっていて、でもそれは自分のやりたいこととは違くて、その狭間でずっと悩んでる感じではありますね。でもかといってこのパン作りは大好きなので一生懸命作ってはいるんですけど、その自分の人生をかけてやりたいことって言ったら違うなっていう思いで今は正直やってますね。今ベニッシュの土台です。
皆さん、結構有名な方が出られてて、すごい、そうですね、面白かったですね。してるでしょう。やるからにはもうドカンと言ってください。長かったね。これ。めちゃめちゃ流行ったじゃないですか。なんか流行語なんとかにもなりましたよね。
フランスの朝食でしたっけ？イタリアの。あ、イタリアか。はい。またまた。そうだよね。どこ行っちゃうんですか。すごい楽しそうな。あ、じゃあ20、40でお願いします。はい。ねえ。これが天然酵母です。なんかタイミング不自然じゃないですか。そうですね。これオートリーズ、今この後水だけを合わせて1時間以上ここから置くんですけど、この天然酵母でこの1時間後にちゃんと今後ね入るんですけど、その時にこれを入れるのと、今これを入れてこいつが常温に戻るのと、そうすると香りが全く違ってきちゃって、今こいつも少し常温に置いとくとだんだんいろんな分解やら何やらいろいろして香り成分出してくれるので、それで今のタイミングで入れてます。こいつは。
ビーフとくるみでございます。もう本当に、はい、1週間に3回、4回来ていただいて、1週間2回。これケバブチキンっていう、はい、これご家族で。全員で食べます。はい、はい。はい、本当ありがとうございました。焼き上がりました。近くから。ありがとうございます。